宣言でお困りの男性の皆さん、こんにちは、リムと申します。本日もよろしくお願いします。前回ね、初めてちょっと第1回目ということでやらせていただきまして、こちらのね、安いジェルを使った今日してるこのちょっとまっすぐ目にできるセット方法を第1回目はやらせていただきました。はい。いや、それでね、今までそのリムの取ってきたくせ毛対策を今回からまたお話をさせていただこうかなと思っております。で、今現在は、前回お話ししたように、ちょっと仕事的に、まあちょっと制限があるんで、今のこの髪型と、このまま上げた髪型、それから、前回のね、オープニングの時のような、ボサボサの頭をそのまま活かしたような髪型。まあそんなような髪型をね、ちょっとこう、メインで、できるような長さにしてあります。まあそれでね、こう2ブロックにして、セットしやすくしてあるんですけど、いや数年前までそのアパレル店員やらせていただいていて、当然その時は髪型もっと自由だったので、まあ思いついたことをその都度やってきてるんですけど、いや、その本当に何十年とね、このくせ毛コンプレックスからなかなかこう解放されず、その時担当していただいてる床屋さんなり美容師さんなりに、まあその都度ね、相談させていただきながらずっとやっては来てるんですけど、いや、なかなか難しくて、まあそれ皆さんもね、いろいろ苦戦されてると思うんです。ただ前回お話ししたかな、その宿毛矯正とかストレートパーマとかは嫌なんですよ。なんか負けた気がして、あくまでもそのお金をあまりかけずに、でかつ日頃セットするのは美容師さんとかね、床屋さんとかプロの方ではなく自分自身ですから、その自分自身が日々納得できるセットができるような髪型だったり髪の長さを常に追求してるんですよね。で、そんな中で5年ぐらい前かな、初めて金髪にしたんですよ。まあそれもなるべくもう白になるぐらいブリーチをかけまくって、で自分でやると汚くなっても嫌なので、それもね、その時言ってた床屋さんにお願いをして、定期的にブリーチをかけ続けました。3年ぐらいしてたかな。2ヶ月に1回ブリーチ、その間にカットブリーチカットブリーチって感じで繰り返して延々やってたんですけど、まあ、こんな形でその当時のね、金髪の時の写真なんですけど、いやー、これがねすごい効果的で、かなり癖が収まったというか、第1回目にやらせていただいたセット方法のセットで、よりこうなんかまっすぐ感が出やすかったんですよね。すごいセットしやすかったです。なので、もし、その、髪型自由で、金髪が嫌いじゃなければね、ちょっと試していただいてもいいのかもしれないです。まあ今のね、若い子とかだったら、それにカラー入れたりしたりするのかもしれないんですけど、まあリム自身はあまりカラーも好きではないので、あえてそのブリーチだけ延々、なるべく白っぽくしたいってことで、要望を出して、かなりきつめのブリーチをかけていただいてたんですけど、いや、それでほら、その、今言ったように、かなり癖が取れるブリーチとは、まあ、癖を取るためのね、ブリーチじゃないんですけど、その癖が取れてセットしやすくなったとはいえ、当然そのやっていただいてから日が経てば徐々に髪の毛伸びるじゃないですか。根元は自分の髪の毛なわけですよ。皆さんその辺をどういう風に意識されてるのか、結構髪の毛切った後って切っていただいた髪型を維持しようって思う方の方が多くないですかね。床屋さんとか美容院行ってから。だからそれって多分切っていただいた髪型が 100% に設定しません？その切ってもらった瞬間が完成形みたいな。で、実はリムはですね、ずっとそれをしてないんですよ。切っていただいた瞬間って 70% か 80% ぐらいでもいいかなって思ってるんですよね。完成度としては。その、
プロの方がセットして完璧になる髪型をそこで作っても、結局持って帰って、日に日に髪の毛伸びてってしまう中で、すぐ崩れてしまうので、なんか納得した感じにならないっていう印象のが強いんですよ。なので、横の刈り上げとかも、刈るんだったら、あ、ちょっと短すぎるかなぐらいに刈ってしまうし、髪の毛も思ってるよりも短く設定したりとか。まあその辺も、当然担当していただいてる方との話の中でね、どのぐらいがいいのかっていうのはもちろんしていただければいいと思うんですけど、今日完成させてっていうよりは、そんなようなフィーリングでお話しいただいて、髪型を決めていただくというか、長さをね、決めていただいてもいいのかなと思うわけです。いや、その、髪の毛日々育ってしまうので、そのずっと次にカットするまで維持しようと思っても難しいと思うんですよ。考え方として。だから、リム自身は、前回のね、今、してるこの髪型、第1回目の時にちょっとお話ししたんですけど、この長さのまま、上げて分ける髪型、仕事用のね。それと、ボサボサの頭をうまく活かしたそのくせ毛っぽい感じの頭と、同じ長さで、ベースにしてその、3パターン髪型用意してるんですよ。要は伸びてきた時にはちょっとくせ毛っぽくしたりとか。だから、この金髪で、すごく伸ばしやすくてセットしやすい時でも、やはり髪伸びてきてしまうと、後ろがこう跳ねてしまったりとか、いろいろあるので、何にも伸ばさなければこんな感じでかなりボサボサにできたので、そのボサボサ頭と伸ばした頭。そんな形で、金髪の時は2パターンに分けてました。だから、これもね、言ってしまうとそのご自身の癖の強さとか、癖の出方とかにもよると思うんで、皆さんに当てはまるお話ではないかもしれないんですけど、ただ髪の毛が伸びるっていう事実はどなたも変わらないと思うんですよ。なので、その、伸びるっていう中でね、そのセットを常に変えていくっていう感じの考え方で、ご自身の好きな髪型を2パターンぐらい同じ長さで持っておけば、少し対応ができるんじゃないかなと思います。そんなこともね、踏まえて、ぜひ金髪嫌いじゃなくって、いや、いいかも、気になってたって方は、ちょっとチャレンジしていただくといいかもしれないです。で、一番最初に言ったように、その自分でやってしまうとね、結局髪の毛傷めるだけだったり、色も半端になって汚かったりとか、リムは一応その床屋さんとか、美容師さんとか、ちゃんとしたところでやっていただくのをおすすめします。はい。その方が多分、綺麗になるし、髪の毛もあんまり傷めすぎなくて済むんじゃないかなと思うので、はい、そういった形でやっていただくのがいいんじゃないかなと思います。はい、ということでね、今回は、くせ毛対策の一つとして、金髪、ちょっとおすすめをさせていただきました。今までこんな形でね、ちょっといくつか写真出させていただきましたけど、3年ぐらいはそんな感じでずっと気に入ってやってたので、リムの中ではかなり、同じ髪型としては長くしていた方だと思います。同じようなか。そうですね。その中でも長さとかちょっと変えたりはしてたので、ぜひ試していただけた方はお試しいただけたらなと思います。はい。次回以降はまたね、ちょっと違ったお話ができればいいかなと思いますので、ぜひこの男子のね、癖毛事情。それから他のコーナーでもちろんファッション関連のものをメインでやらせていただいてるので、ファッション関連はね、ちょっと違うコーナーまた見ていただけたらなと思います。はい。ということで、最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。